皆さん、こんにちは。アグラ編集長の新田でございます。本日はですね、 Vlog はちょっとこちらの本をちょっとこの連休3連休中読んでたんですけど、週刊文春のですね、新谷編集長がこのほど、初めてだと思うんですが、本出されたそうで、週刊文春編集長の仕事術ということで、しかもなぜかこれ、版元がダイヤモンドさんっていうね、ちょっとよくわかんないんですけど、まあ、一説にはなんか、まあ、自分のところから出すと印税もらいたいからじゃないかとか、なんかいろんな面白い説があるんですが、まあ、なんかダイヤモンドの編集者さんから、新谷さんのところに、まあ、出してほしいというオファーがあって、ということみたいな経緯も書いてありました。で、非常に今回これ面白かったので、ちょっとご紹介をしたいと思います。で、まあ、文春さんと言いますとですね、まあ、本当に言わずもがな、去年の流行語大賞の本当いくつかもですね、でももう本当に話題候補になるぐらいに、すごいまさに文春砲と言われることの、すごいもう今や飛ぶ鳥を落とす勢いのメディアでございますが、さすがそれだけにやっぱ書籍で、まあ、編集長の仕事はどんなふうなのかということは興味があるんだろうか、あるんだろうと思います。で、私も非常に興味を持ってたんで、今回、まあ、私ちょっとあまり文春さんとお付き合いがそんなになかったので、まあ、あまり詳しく知らなかったんですが、まあ、非常に新谷さんの仕事ぶりというか、まあ、これ実はダイヤモンドさんが出してるだけあって、実はこれ、単に文春がどんなところなのかという、そのなんていうのかな、まあ、のぞき見的なものというよりは、どちらかというと、やっぱこれ、一般の方向けというか、まあ、ビジネスお仕事される方に向けて書いているということは、すごくダイヤさんの編集方針がよくわかるなと思ってて、これ本当に面白かったのは、やはりですね、週刊誌の記者さんに見習いたいということは、やっぱり情報の収集であったりとか、人脈の築き方とか、どうやってやっぱあれだけの情報を、特ダネというのを常にこだわっているかということを、特ダネをどうやって出すかということを、すごくそのあたり非常に興味あるんではないかと思います。で、まあ、ちょっとだけご紹介しますと、その人脈の作り方っていうのは、例えば新聞記者とかテレビの記者さんなんかは記者クラブがあるんで、まあ、その担当のところは人脈を常に作れるわけですけど、週刊誌の場合は本当にもう全くいきなり、もし見ず知らずの土地にで何か事件が起きた時、そこにゼロから行って、はい、飛び込んで人脈を作りなさいということも珍しくないわけですね。で、僕も私、記者時代、本当に週刊誌の記者さんたちがいきなりアウトサイドからガッと入ってきて、すごいデータを取ってくるのを見て、すごいなと思ってたんですけど、まあ、そういうその人脈の作り方ということで、本当に、まあ、例えば新谷さんの場合なんかだと、本当にそのこまめにですね、これという用がなくても、とにかくこれだと思った人に対しては、どんどんアプローチをして、例えばご飯食べに行きませんかとかいう形で、すごくこまめにアプローチされているというような話、若い時の記者時代の話なんかも書いていらっしゃいます。で、ただ、まあ、一つ、まあ、だからといって、その何ていうんですか、慣れ合いになるんじゃなくて、面白いのは、これは割と有名な話かもしれませんが、この新谷さんはですね、部下の皆さんにですね、親しき中にもスキャンダルという言葉を言っておりまして、要するに親しくなることが目的じゃないと。で、まあ、一番いいのは、ある例えば政治家の人とかと、まあ、仲良くなって親しくなったとしても、要するにその人の、まあ、書くときは、その人はなんか問題を起こせば書くときは書くと。でも、書いたときに、ああ、でも文春さんに書かれちゃったらしょうがないねというふうに、まあ、むしろ納得されるぐらい、また世間の人が見ても、ああ、なるほどと思わせるように、まあ、そういうそのことを、そういうふうにして、望んでいるということがすごく分かります。まあ、本当に、まあ、なかなかね、一般のビジネスだと、わざわざ敵を作るために、その人をつ人脈を作るってなかなかないと思うんですが、まあ、とはいえですね、この週刊誌の方は、まあ、やっぱ要するにネガティブなことを、まあ、時にはやらざるを得ないぐらい、それでも、まあ、人脈を築くっていう、そこの、まあ、大切さとか、そこをどういうふうに、まあ、人脈を広げているかとか、すごくそのあたりはすごく参考になるのではないかなとは思います。ということで、私もですね、自分の著書で、去年は、蓮舫さんの問題に関しては、文春さんがやる気なかったこともありましてですね、二重国籍の問題はアゴラの方が、先んじることができたわけですが、私も自分の本でですね、ネットは文春法より早い時代が来たみたいなこと、ちょっと、あれはうちの出版社の方が、版元がちょっとぶっ飛ばし気味、ちょっとやや帯で書いてしまった部分も書いたものがあったんですが、私もそれで面白いなと思って、ゴーサイン出したんですけど。まあ、やっぱりさすがですよ、文春は。やっぱり読めば読むほどですね、やっぱりものすごくですね、本当に人間臭い職場であり、人間臭いその取材現場というのがものすごく濃密にあります。もう多分この IT の時代でも、ある種非常に貴重なぐらいにそういうものが待ってるなというのがあります。本当に
私も社会部の記者が1年ほどあるんですが、経験が、まあ、本当になんかその時の、ね、なんか濃密なそういう空間みたいなのをちょっと思い出すような感じでもあったんですけど、まあ、本当に今のこの、まあ、やっぱり人と人との関わり合いが希薄なこの時代だからこそ、特にその最近は、ね、若い世代、LINE で目の前で人がいるのにもう LINE でやり取りしちゃうような、それぐらいの、まあ、世代みたいなこともあるんで、まあ、ぜひですね、この人脈を広げることとかどうなのか、まあ、僕自身もあまり特ダネ記者じゃなかったんで、すごく人付き合いって得意ではないんですけど、本当に改めてですね、この新谷さんの本を読んで、改めて参考にさせてもらった部分もあります。ということで、まあ、もしご興味があれば、ぜひ読んでいただければと思います。今週はこれまででございます。またよろしくお願いします。